皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、教室開業時の独立後3年以内の先生に必要なウェブツールとは、というお話をしてみたいと思います。最近ですね、独立後、そうですね、3年以内の方の、ご相談とかも結構多く受けていて、7年とか10年とかって、もちろんベテラン先生のご相談も普通に受けているんですが、割とこう最近ですね、独立をした、3年以内ぐらいですね。でそもそもですね、3年続いてるだけ、いいという言い方変なんですけれども、本当に闇雲に動いていると、1年ってあっという間に経ってしまって、で私全然集客できませんって言って、そのまま廃業される方もいるぐらいなので、何かしら頑張ってみて3年続いてるっていうのは、それなりに一つの区切りまではできてるっていうことにはなってます。ただその3年以内の先生がさらにそれから売上を伸ばしたいとか、より安定的に集客をしたいって言ったら、絶対に用意しなきゃいけないツールとかも出てくるんですよね。今日はそのあたりの将来を見据えたお話をですね、中心にしていきたいというふうに思っております。はい、そうしましたら本題に入りたいと思います。まずですね、3年以内の先生にとって必要なウェブツールっていうとですね、実はとてもたくさんあるんですよ。だけれども少なくともまず絶対に用意してほしい2つのツールがあります。それがまずランディングページと呼ばれる申し込みページ1つ目、で2つ目がホームページです。でそれに絡んで、SNS 周りを整えていくっていう、こういう順番で、商品設計というか、集客設計ですね、動線設計をする必要があるので、そちらについてちょっと解説をしていきたいと思います。まずですね、ランディングページと呼ばれるページが何なのかっていう話なんですけど、申し込みページなんですよね。自分のご自身のサービスとか、講座に申し込んでもらうための申し込みページ、これをランディングページっていうふうによく言うんですけれども、構成されるページの形態は主に1ページで上から下までずっと読んでいくみたいな形態が割と多いです。でツールもいろんなもので作ることできるんですけれども、ポピュラーなのがペライチっていう、無料、できれば先生としてちゃんとお仕事でやりたいんだったら有料プランの方がいろいろと便利なツールが多いんであれなんですけど、一番最初無料から、まずは使いますので、お試し的にねやってみるのも悪くはないと思うんですが、要はですね、お申し込みページが必要なんですよ。でよくそんなお話聞くと、いや私アメブロで申し込んでもらってますとか、いやインスタグラムの DM で申し込んでもらってますとか、結構そういうお話多いんですよね。で別に申し込みをもらうっていうこと自体は別にそれで悪くないんですけれども、ちゃんとしたページがあるとですね、そこに置いておけば、見てもらえれば、内容が良ければ、それで勝手に申し込みが入るんですよね。でさっきの例えばそれこそインスタの DM でもらってますとかいうのは、自分が多分発信をするからとか、そのきっかけで見てもらうから申し込みが入るっていう形なので、自分が動かないとなかなか申し込みがもらえない状態になると思うんですよね。でアメブロも別に悪くはないんですけれども、ブログとかのね、そのアメブロの読者さんが主に見る、で外からももちろん探してはもらえるんですけど、ブログの中に入っているっていう状態になるので、申し込みページとしての見え方と格が落ちるっていうのと、あと書ける文字数の制限とかありますよね。あとデザインレイアウト、アメブロの中のブログの中のレイアウトデザインでしか組めないので、申し込みページというのはとても重要なページで、要はそれの出来の良さで、申し込みが入るか入らないかが決まっちゃうぐらいの、ものすごいインパクトがあるページなんですよ。で私のクライアントさんで新しく例えば講座を、作るとか、特に高額講座のご相談が多いので、大体30万50万とか、高い方で70万とか80万の方もいらっしゃるんですけれども、その方たちのページを作ると、結局その1ページを読んだだけで申し込みが入るように作り込みますので、結構
文章も長かったりとか、あとビジュアルにもこだわりますので、写真ヘッダーの写真とか、その講座の内容の写真とか、そういうのをきちんと撮ったものをページ1枚のに仕上げていくと、これ結構財産なんですよ。でちなみに外注さんとかに頼むと、ちゃんとした人とかでデザインがちゃんとできる人を頼むと、普通に10万20万30万50万ってしていきますので、まあ、それを自分で作れるスキルとかも、まあ、私の方で教えているんですが、まあ、それはさておき、要はそういうインパクトが強くって、申し込みに直結するページ、ランディングページと呼ばれるものが、まずその後、しっかり事業を展開していきたかったら多分必須になる。ということはランディングページをきちんと作れる知識がないとダメで、コンピューターの操作はね、そんな難しくないんですよ。ペライチって中身です、難しいのは。で中身は売れる中身になってないと当然売れないわけで、じゃあ売れる中身は何なのかっていうのは、特定のある一人の人に対して、この講座は私の講座では、まあ、すごく欲しい、めっちゃ欲しいと思ってもらえるような状態を作るっていうことですね。これ結構客観的な視点も必要になります。一緒に私クライアントさんの組んでますけれども、ご自身ができること、お客様、未来の生徒さんが望むことで、それに加えて、時代のトレンド、あと競合他社の状況、こういうの全部加味して商品設計をして、でそれをどういうふうに魅力的に見えるかということで、ちゃんと伝えるための文章ライティングですね、それに合った写真撮影、そしてさらにそれをウェブに表現するカラーリングも含めたウェブデザイン、この段階を追って、まあ、作っていくので、まあ、当然プロに頼めば当然高いんですけれども、私のクライアントさんの場合だと、まあ、例えばそれがさっき言った50万とかっていう商品でも、100人とかに売れたら10人で500万ですからね、20人で1000万じゃないですか。でそれって実際に難しいかって言ったら難しくないんですよ。いい内容だったら50万円の30人とかっていうのも普通にありえるので、そうすると自分で頑張ってその作ったページでも全然1000万とかっていうのも作れちゃうんですよね、内容が良ければ。ここポイントです、内容が良ければ。なのでそのページがあったら、自動販売機に近い状態で、まあ、置いておいてももちろん検索されて見てもらうこともあります。まあ、ただSNS で例えば発信するときに、そのページを一緒に見せれば、まあ、決まっていくっていうような状態の、内容になっていれば、見せれば決まるわけですよ。でそういったすごく強力なツールがランディングページというものになるので、単に SNS にちょろちょろっと書くだけでは済まない内容に当然なっていますし、作るのにしっかり作り込みをしますから、自分の内観と自分の過去のスキルとか、その調査も含めてきっちり作っていく必要があるっていうのがランディングページになります。なので独立後3年以内で次にステップアップしたいなら、まずこのページを作れる技術っていうのがあった方がいいっていうのがまず1点目ですね。で特に私はランディングページは私のリビングキュアカデミーっていうところで作り方とかも教えているんですけれども、そこで商品の再設計をした時には、まあ、そのページでやはりしっかり売り上げを立てていただくように作り込んでいくので、それなりにね、皆さんお時間かかります。だからそれぐらい重要なものなんだっていうことを理解していただければいい。これはランディングページ1つ目ですね。2つ目がホームページです。でホームページとランディングページどう違うのっていうと、ホームページの方は例えばランディングページっていうのは申し込みをもらうだけ。じゃあ例えば A という講座があって、それをがっつり申し込むためのページがあったとしたら、 B という講座があったら B のランディングページが必要で、 C という講座があったら C のためのランディングページが必要になります、大抵。ということはランディングページって割と枚数を多く持っておく必要があって、しかも A という講座を、そうだな、どうしようかな、 A という講座を属性ですね、お客様の属性を、そしたらじゃあ D という属性のお客さんに売ろうって言ったら、このために1枚ですよね。 A という講座を E というお客様に売ろうとすると、これでまた1枚とかになってくるので、属性が変わるとまたページの
お誘いの文章とか言葉が変わっちゃうので、ここを整える必要があります。なのでランディングページは、結構枚数を持っている可能性が高いです。ちなみに私全部フルオープンで今動かしているわけじゃないんですけど、ランディングページ多分50枚ぐらい持ってます。私過去のものも含めてですよ。いろんな募集ページとかイベントとかにも使ったりとか、まあとにかくで全部を見せてるわけじゃありません。今動いてるものと動いてないものがあるので、ただ過去に作ったものもコピーをするとすぐに日付変えたりとかっていうので使えるので、毎年よく使ってるのがお年玉パックの案内文章ですね。はい、毎年募集かけてまして、おかげさまでだいたいお年玉パックで去年で300万ぐらいですかね、売り上げ上がってますので、そういう使い方ができるので、非常にねランディングページっていいんですよ。でじゃあホームページは何なんだって言ったら、ホームページは、まあ、そういった講座も含めて、あと自分の会社概要、会社というか、まあ、教室概要とか、あとはブログとか、そういうものがこうメニューバーと呼ばれるメニューのところにいろいろ集約はされるんですけど、そこに載ってくるっていうのが一つあれなんですよね、大きな違いになります。でホームページの方は、もちろん自分の顔っていうことになるので、一気に全ての情報を見ることができるっていうのが、まあ、ホームページということになっています。ですのでこのホームページはしっかり作り込まないといけなくて、ランディングページが全部ぶら下がってるっていう状態にもなったりはしますので、それなりに費用もかかります、人に頼んだ場合には。もちろん自分で作ることもできるんですけど、それなりにハードルまあまあ高いです。私のさっき言ったリビング企業アカデミーベーシックの上にアドバンスっていうのがあって、そこでワードプレスを作るっていう講座やってますけど、全員上に上がらないですね。やっぱ作りたいっていう人だけが上がるから半分以下ぐらいになるかな、上の方まで行きたいっていう人は。ですのでそういったものにはなるんですが、このホームページをしっかり作り込むと、もう本当にまさしく自動販売機状態になるので、構築するのにお時間かかります。それなりに形になるのに1年で、成果が出始めるのに2年か3年っていう感じですね。だけれどもこれをきちんと回していると、自動集客といわれる勝手に申し込みとか勝手に問い合わせが入る状態を、ブログを主に作っていくことができます。なので全体設計をしっかりしないときちんと作れないんですよ。なのでこれ結構大変です。だけど大変だからやる価値があります。なぜならば教師の先生はそういうのが苦手な人が多いからです。で業者さんが別に悪いとは言わないんですが、業者さんに丸投げする方いらっしゃるんですけど、丸投げしてもいいページは作れません。ご本人が自分の事業を分かっていて、こういうページを作ってほしいとしっかり指示することができない限りは、業者さんはページを作るプロだけれども業界のプロではないんですよ。しかもあなたの事業が業界の中のどの立ち位置にあって、どういう人を呼びたいかをしっかり言った上でページ作ってもらわないと効果のあるページにならないんですね。だから私が聞いた中で売れないんですっていうご相談を受けた、まあ、正直言って残念なページがその業者さんに頼んで払った額が150万って聞いてるのもあります。150万あったら結構なページ作れますよ、本来はね。でその業者さんが悪いって言ってるわけではありません。確かに写真もすごくいっぱい入ってたし、ページも多かったし、さらっと見る限りにはいいページに見えます。さらっと見る限りには。でもコンセプトがないんですよコンセプトがないページは売れません。コンセプトがない、教室は集客ができません。そこを作ることができるコンサルタントをつけてページを作ってもらうと、まあまあお金かかります。だからある程度自分で学んで、でその内容でお願いするっていうのが、まあルートとしては正しいでしょうという、そういうお話です。はい、ですから結構ホームページっていうのはハードルが高いしって敬遠される方いらっしゃるんですけど、ご自身の事業の成長とともにどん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 更新していっていい状態を作っていくっていうのがホームページになりますから、まあ、3年過ぎて次に行くっていう時に、だから3年以内の人は次を見据えたらランディングページとホームページ両方あった方がいいというふうに思っています。
じゃあ SNS は何に使うんですかっていう話なんですけど、その、2つはもちろん外から人がね来て見てもらうっていうのも使えますし、 SNS でも、そのページを見せる、まあ、要はセールスしたいっていう時に見せるから URL を見せるっていうことに使ったりはするんですが、 SNS はねどちらかっていうとご本人の人柄とかを認知してもらうために使うのがほとんどです。でかつ、関係性をより深めるためのツールというのがメルマガとかあと LINE とかがあります。 LINE 公式 LINE の方ですね。でそこで定期的に情報を売り込みではない情報を発信することによって信頼構築がされて、本当に必要な商品をご紹介した時に申し込みが入るという、そういうルートを作ることができるんですね。ですからSNS はそのまま申し込みをもらうために使うというよりは、関係性構築のためにコミュニケーションを取るために使うっていうのが割と使い方としては正解。ということはコミュニケーションを取るのは誰と取るんだっていうのが、そのランディングページと呼ばれる申し込みページに来てほしい人の属性の人と仲良くならないといけないんですよね。だからちょっと今極端な話するんですけど、ランディングページに30代の人、要は子育てママを集めるようなページを作っているにもかかわらず、SNS の発信ではもっと年齢が上とか生活環境が全然違う社会人みたいな人が反応しちゃうような投稿をすると、呼びたい人と反応してる人がアンマッチになっちゃうんですよね。ミスマッチになっちゃうんですよ。だからそれによって集客もできなくなっちゃうから、常に発信は一貫性がないとダメです。だからランディングページ、ホームページ、 SNS、 これどこ見ても同じことが書いてあるっていう、同じことっていうのは言葉が一緒っていう意味じゃなくて、同じ人に対して展開しているサービスの一貫性があるっていうことが結構大事になりますので、そういう作り込みがね必要かなというふうに思っています。はい。ですので少しハードルが高いからこそ作ってほしいのがランディングページとホームページということになります。はい。それでは本日のまとめに行きたいと思います。教室開業時独立後3年以内の先生に必要なウェブ集客ツールとはということで、こちらの方が1つ目がランディングページ、申し込みページ、2つ目があなたの事業内容全体が分かるホームページ、そしてそこの中にはブログをどんどん更新することによって人に見てもらう状況を作る、そして SNS はその2つの軸になっているものを、ちゃんと一貫性を持った発信ができる状態にしていく必要があります。ですので SNS 集客がうまくいってない人はだいたい軸が整ってない場合が多い、そしてランディングページもホームページも持ってない人が多いという特徴があったりしますので、一度ご自身のウェブ集客の動線を再点検していただくといいかなというふうに思います。はい。以上になります。よろしくお願いします。それでは。